ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、王者勇むべからず、大者なお追うべし。失敗を悔やむよりも、それを繰り返さないように気をつける方が大切だという教え。王者とは、過ぎ去ったこと、過去のことを指していて、行くものと言ったりもします。また、大者とは反対に、将来のこととか未来のことを指していて、来たるものと言ったりもします。つまり、すでに起きてしまった過去のことは、今更勇めてもどうにもなりませんが、これから先の未来のことについては、心がけ次第でどうにでも変えることができる。過去の失敗を教訓にして、これから起こる未来に対して、しっかりと準備しておきなさいと戒めた言葉と言えます。これは、論語に出てくるお話が由来です。孔子は最初、魯の国に仕えていましたが、世の中は家臣たちの力が強くなり、主君をないがしろにする下克上。そうした権力者の堕落に失望してしまい、56歳の年齢で弟子たちと一緒に放浪の旅に出ることになりました。そんな中、南の楚の国へ立ち寄った時のことです。車に乗っていると、一人の男が近づいてきました。男の名前は、節よ。楚の賢人と謳われた人ですが、役人になることを嫌い、気が狂ったふりをしている、ちょっと変わった男です。さて、節よはというと、こんな歌を歌いながら、孔子のそばを通り過ぎていきました。法王よ、法王よ、なんと徳の衰えたことよ。済んだこと、今さら諌めても仕方がない。これからのことは、まだ間に合うぞ。やめなされ、やめなされ。今の世に政治に関わるのは危ないぞ。法王とは、徳の高い君子が天使の位につくと現れる伝説上の生き物ですが、この歌では孔子のことを指しています。つまり、この乱れた時代に道を解こうとするなんて愚かなこと。ろくでもない権力者に説いたところで命がいくつあっても足りない。そんなこともわからんのかと孔子を皮肉った歌なんだよね。孔子もこれはただものではないと悟って話をしようと車から降りたんだけど、節よは走って逃げていっちゃった。そんなお話です。同じような英語のことわざはこんなのがあるよ。You can't change the past, but you can change the future. 過去は変えられないが、未来は変えられる。今日のチェックポイント。Change 〇〇を変える。Past 過去 Future 未来。過去と未来の両方とも定冠詞の座がつく点に注意しましょう。人は過去に戻ることなんてできないし、過去の事実を上書きしたり消したりすることもできない。ゲームのようにリセットも効かない。だったら未来に向けて前向きに進んでいこう。苦い経験をしたんだもの、きっとこの先明るいさ。そんな気楽さで頑張っていこう。ということで今日はこの辺で。それでは次回をお楽しみにね。 See ya!